大神官様、彼は脱落ではないのですか？部部隊のかけらに触れていますので、脱落ではありません。ベジータ、しっかりしなさい。ベジータ、何してんのよ。ベジータ。もう少し寝かせやがれ。ベジータ。勝負はもうついている。だが貴様をそこまで突き動かすのは一体何だ？さあな。だが言ったところで能面野郎の貴様には分かるまい。何かを守るために戦うってことがな。みんな頑張ってね。頼んだわよ、みんな。くそ誰が。その誇りの高さだけは認めてやる。終わりだ。約束を果たせないとはな。俺はとんだバカ野郎だ。すまない、ブルマ、キャベ、カカロット。あとは頼んだぞ。ベジータ、おめえの思い、オラが受け取ったぞ。